アイロボット社はアマゾンによる約2500億円の買収撤退後、事業継続能力に重大な疑義が示され、存続の危機に直面しています。2024年第4四半期の決算では売上が前年同期比 44% 減少し、純損失は7710万ドルに拡大しました。大規模なリストラを実施し、従業員数を 50% 以上削減しましたが、競争激化や消費者需要の低迷により経営改善には至っていません。2025年に新型ルンバを発表したものの成功は不透明で、負債再編や売却を含む戦略を模索していますが、破産申請の可能性も指摘されています。皆さんはこの件についてどう思いますか？ぜひコメントをお願いします。